吉田よしおの動画。あ、やべやべやべ、めっちゃこぼれた。前回ハードチューブを2箇所だけ曲げるというしょっぽい本格水冷 PC アクア PC を完成させました。ただね、定格動作の本格水冷なのに Ryzen 9 3950X の CPU 温度が90度近くまで上がるという謎挙動、おかしいんだよ。今日はそこをサクッと解決した上でオーバークロックしてやろうと思います。破壊覚悟です。というか壊れてくれ、その方が再生される。お願いだから壊れろ。そういうことだよ。このアクア PC めんどかったんで温度計も流量計も何もつけていません。シンプルに配管しただけなんですが、やっぱりね、オーバークロックするには水温計必要だよね。家に転がっていた水温計があるので、この部分につけようと思います。ラジエーターで冷却された後の水温、当然水を抜かないといけません。苦労するかなと思っていたんですが、アクア PC は結構簡単に水が抜けました。排出用の弁をつけているっていうのもありますが、チューブがぐねぐね曲がっているので素直に出てきてくれます。ちょっと傾ければほぼ抜けました。まあ全部は抜けないけどね、さすがに。水には結構ゴミが浮いてますね。本当は各パーツを水洗いしてから使わないといけないらしいんですが、まあ吉田はそんなことしない。マザーボードの水枕は口が上にあるので全然水は抜けてませんね。まあしょうがない。温度計にチューブ固定用の金具を装着、場所は勘で適当に決めました。回す工具がマジで欲しいです。そんなにきつく締めていないんですが、水漏れ防止用のゴムパッキンがついているので硬いです。指の先端の皮がもうボロボロで痛いです。傷がつくので樹脂製のプライヤー的なものがあるといいんだけどね。コルセアのフィッティングは穴に差し込む方式なので、ちょっと強引に外す感じになります。サーマルテイクのやつは合わせるだけ、穴に刺さなくていいのですごく楽ですが、クソ値段が高い。チューブをぶった切る。長さが合わないとか微妙にミスったりはしましたが、まあ面白くはなかったのでそのシーンはカット。適当につけただけなんですが、意外に悪くないよね。温度計をつけなかった最大の理由がこれ、デジタル温度計なので SATA電源が必要です。線が増えるとぐちゃぐちゃになるんでつけたくなかったんです。やばいやばいやばい、空気噛んじゃったよ。空気噛んじゃうとさ、回んなくなるんだよね。漏れろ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 、漏れないな。あ、やべやべやべ、めっちゃこぼれた。やべ、そうだ、蓋開いてたんだ。もちろん冗談で漏れろとか言っていたわけですが、空気を抜こうとしてパソコンをフリフリしたらめっちゃ漏れました。蓋してないからね、バカだよ。動作自体は問題なさそうです。ちなみに左の温度計は室温です。ジョイン。次、 CPU 温度が高い問題。16コアの Ryzen 9 3950X だとしても、シネベンチを1回回しただけで80度を超えるのはおかしいですよね。本格水冷なのに。もちろん初期設定の定格動作です。フリスがあかんとか、取り付けがダメだとか、ラジエーターが小さすぎとか、いろいろ説はあるわけですが、まあ多分バイオスです。アスロックのホームページを見ると、Ryzen 9 3950X は、バイオス P1.40 以降が必要です。調べてみると、最新バイオスは 1.60 です。吉田のアクアさんは初期リリースの 1.2 でした。Ryzen 9 3950X が対応してないバイオスでベンチを動かしてウェーイとか言ってたわけだね。動かなかったらバイオスアップデートしてたんですが、一応動いちゃったから。ちなみに警告がめっちゃ書いてあるように、アスロックさんは基本的にバイオスアップデートを推奨していません。アップデートミスっても自己責任なので、基本やらない方がいいです。で、今回はベータ版バイオス 1.71 を入れてみました。アスロックバイオスのベータ版は PC の最高性能を求めるゲーマー、オーバークロックおよび PC 愛好家のために設計されています。もちろん吉田は世界トップクラスのオーバークロッカーですから、当然ベータ版を選択します。自称ですけど。このマザーボード12万円もしますが、 BIOS はしょっぽいです。簡単モードもないですし、ネットワーク経由の BIOS アップデートすらできません。999台限定なので、作り込む予算がないのかなって感じちゃいます。 USB メモリからアップデート。メモリーは XMP を読み込んで DDR4-3200 から DDR4-2933 に下げました。シングルランクメモリーの4枚差しは最高 DDR4-2933 なので、 CPU の定格範囲内。もちろんメモリーとしてはオーバークロックですけど、 XMP の初期設定の3200にしない理由は単純に動かないから。レイテンシーは CL16、18、18、36です。
あとポンプの回転数はファンコンで落としました。前回は最大回転にしていたんですが、さすがにうるさすぎ、ゴーという重低音が耳障りなので、 CPU 温度70度までは 20% の回転数まで落としてます。70度を超えた瞬間最大スピード。アスロックって熱狂的な信者が多いんで今まで黙っていましたが、アスロックのマザーのファンコントローラーって他社に比べると明らかにポンコツですよね。初期設定値だとファンがめっちゃうるさいし、言うことも聞きません。今回の場合トラブったのはファンコンの制御モードをポンプモードにするとなぜか 60% 以下のパワーに設定できません。 60% だってクソうるせんだよね。なんで60より下がらねえのかよく分かんなかったんですが、ポンプモードではなくファンモードにすれば下げられました。なんだよそれって思うし、そもそもポンプモードとファンモードって分ける必要性あんのかよって思うよ。バイオスアップデートしてシネベンチを回したんですが、これが全然違う。びっくりするくらい温度が下がりました。81度から64度まで低下。劇的な変化ですよね。やっぱりバイオスがあかんかったらしい。電圧も 1.3V から 1.15V に下がってます。ただブーストクロックも微妙に下がってますけどね。数値は9459から9319に下がりました。まあ下がったとしてもかなり高い方ではあります。システム全体の電力は大幅に下がりました。310W もありましたが 231W です。スタート。ベータ BIOS で CPU-Z の負荷テスト機能で CPU 使用率を MAX にしました。CPU-Z の負荷は同じ CPU 使用率 100% でも、シネベンチや OCCT などに比べるとかなり軽めです。10分間放置して CPU 温度と水温を確認しました。低角で温度が無理なら常用でオーバークロックなんてそもそもできないからね。CPU 温度は74度でした。95度でブーストクロックが下がるので、まだまだ余裕あり。水温は27度、水晶よりも小さい 240mm ラジエーターを使用していますが、まあ何の問題もないかな。チチチュイーン。ということで温度的にはオーバークロックいけそう。まあやり方ってのはいろいろあると思いますが、今回は AMD 純正のオーバークロックツール、ライゼンマスターを使います。アスロックのツールでもいいと思いますが、なぜか起動しないので諦めました。X570 チップセットのマザーボードだと、プレシジョンブーストオーバードライブという自動オーバークロック機能が使えます。オンにするだけで簡単にオーバークロックしてくれる機能ですね。ライゼンマスターのプレシジョンブーストオーバードライブという項目をクリックして適用するだけ簡単。同様にシネベンチを回すとクロックが 3.99GHz から 4.07GHz に上がりました。0.08GHz 上がりますが、まあその程度ですね。プレッションブーストオーバードライブにも設定項目があるので、もっと突き詰めればもう少しいけるのかもしれないけど、まあそんなことするくらいなら手動でオーバークロックした方がマシ。 CPU 温度も63度から74度まで上がってます。数値は100くらい上がりました。その代わり電力は 231W から 292W まで上がってます。シネベンチ100上げるのに 61W はコスパ悪いよね。プレッションブーストオーバードライブ微妙な気がする。まあ自動オーバークロックなんてね、結局マーケティング上のおまけ機能であって実用性はあんまないと思うんで手動でオーバークロックします。Ryzen 9 3950X のオーバークロック情報ってほぼありません。特に日本語はね、調べると 4.3GHz くらいがいいんじゃないのって感じなので、とりあえず 4.3GHz にしました。電圧は初期値の 1.18V、 Ryzen マスターの電圧値は最大値であって固定ではありません。負荷によって自動的に変動します。結果としては全然ダメです。OS 自体は起動しますが、少し負荷をかけるとクラッシュ。完全にフリーズしてます。Ryzen 9 3950X 16コアが何ボルトまで耐えられるのか正直よく分かっていないんですが、1.45V が普通に動かす限界値っぽい。ちょっとビビって 1.4V にしました。1.4V ならシネベンチ R20 4.3GHz で通りました。OCCT も30分走らせましたが大丈夫そうだったので安定して動いてんのかな。ただしその代わり温度は81度まで上がっていますけどね。まあでも許容範囲じゃないかな。視聴者の皆さんもご一緒にシネベンチでウェイ。なんと700も上がって1万を超えました。 Core i9 9900K の 2.5 倍の性能です。 Core i9 9900K の 2.5倍来たこれ。もちろんその代償として電力は 340W 前後、 100W も上昇しています。で調子に乗って 1.45V にアップ、 4.5GHz にチャレンジしましたが、まあさすがに無理でしたね。クラッシュはしなかったけどシネベンチでエラーになりました。ダメです。で 4.5 から 4.4GHz にちょっと下げました。 4.4GHz ならシネベンチ通るっぽいですね。まあいけるんだけど 1.45V だとシネベンチ回すだけで最高91度まで上がります。 1.45V では常用したくない印象ですかね。この水冷システムだと 1.4V が限界。
数値は魅力的です。12,300 Ryzen 9 3950X の標準的な値が9100から9200くらいなので、まあ、約1000くらい上がってますね。 10% 以上性能が上昇。代償の電力は 358W なので 110W くらいの上昇。オーバークロックは電力のコスパは悪いよね。わっぱ悪い。CPU 温度や電力を下げるためには電圧を下げなければいけません。試しに 1.35V まで下げましたが余裕でフリーズ。 1.4V なら OCCT も通るので 4.4GHz、 1.4V が現実的な限界値と考えました。まあ、吉田さんオーバークロックのプロじゃないからこれ以上のことはよくわかりません。十分だろ、シネベンチ1万超えていればね。常用オーバークロックできるか確認するために 1.4V、 4.4GHz の条件で CPU-Z の負荷テストを10分間しました。 CPU 温度は81度、水温は28度でした。水温が28度なのは意外ですね。全然余裕じゃん。さすがは本格水冷。ただし現状の設定ではちょっとファンとモーターがうるさいです。最大回転数で回っています。最終的には CPU 温度を見ながらもう少し下げたいところ。オーバークロックの実力を見るためにサブチャンネルの動画を書き出してみました。以前紹介した焼肉動画、結果としてはオーバークロックすると3秒程度速くなることが分かりました。ちょっと速くなったは速くなったけど、メーカー非推奨行為をして電力マシマシ、発熱マシマシで3秒かよとは思うけどね。一応速くはなった、それだけは嬉しいところ。CPU 使用率は結構高いです。吉田の動画って大した編集はしていないんだけど、早送りを多用する編集をするのでかなり重たいんですよね。そうなってくるとフル HD でもスレッドをほぼ MAX で使ってくれます。ただし注意としては吉田は普段 CPU で書き出しはしません。プラグインを入れてビデオカードのハードウェアエンコードをしているので、そうなってくると16コア32スレッド、そんなの活かせない。ちなみに FF15 ベンチマークは全く一緒、フレームレートもほぼ一緒ですし、結果も全く一緒です。そもそも定格動作でも性能が振り切ってるんで、性能を出せるソフトってそうそうないですよね。32スレッドもありますが、ゲームで32スレッドも使うものなんてほぼない気がします。それにスレッドをあんまり使わない場合はオーバークロックしなくてもブーストクロック高めです。なんか定格でいいじゃんって気もしなくもないですが、せっかく水冷するんでオーバークロックで常用しようとは思っています。あと意外に水温にも余裕があるんで、タイタン RTX さんの水冷もやっちゃおうかな。そんな思いも出てきてはいますが、皆さんのコメントを見て決めたいと思います。